ございます。今日、おっぱ川、北上川の下流おっぱ川あの可動関、の、少し下流の方に、今日来ております。おっぱ川魚増町港、第3回、来ております。先日もちょっと様子見に来たんですけどね、風がものすごい勢いで吹いてまして、まあ釣りにならないということでやめたんですけども、今日ねなんとか風収まってますんで、やりたいかなと思います。釣り人ね結構周りにいます。5、6人いるねなんでみたいな、5、6人います。ちなみに今6時15分、少しずつ潮がね下がってきてるかなと思います。で、ダイエット始めます。距離はね十分出てます。いい感じ。山の影もこんな感じで見えてますんで、すごいいい条件かなと思ってます。本当は天気予報ではね風強いはずなんですけど、まあ追い風みたいな風だったんで来てみたんですけども、追い風どころか風が全くない。まあ今から出るとは思うんですよね。今日はこれ一匹出そうな気がしますね。雰囲気がいいね。雰囲気がいいですよ。引きよりも十分出てるし。ここら辺だね。ここら辺。多分45度あたりだよね。このラインのあれが。それかここら辺。多分ね、同じ。ポイントあたりで、同じポイントあたりでねヒットするとは思うんですけどね。いい感じで飛んでるね。感じ。なんか釣れそうな感じがするね。
桜松だったしね、濁りだと思ったな。なんか今ゴゴンとなったな。ゴミかな。ゴミかな。生命反応はね、あるからね、いいよね、雰囲気が。濁いだとしても、ライズがあるっていうことは、いいんじゃないですか？感じだけどね、釣れそうな感じがムンムンするんだけど、今日条件いいよね。風、潮、ちなみにいい感じのあの引き潮なんだよね今日は。上げから下げのいいタイミングなんだけどね、感じ的にはね、7時8時そこら辺が地合いかなみたいな。あともう一回の地合いが多分10時頃かな、10時前かな、それが地合いだと思うんだけどね。6時50分か。あとは魚上がってくれば会えばな、いいんだけど、なんかそういう感じがないね今ね。かな。ドンボーンだって。濁いいるからね、ここね、濁い。私も何度かヒットさせてるんで。濁いはね、派手にジャンプするから。またジャバンジャバン言ってるな。と間違うのは、あの、うね。うがね、ひょんと入るからね、間違うんだよね。そういえば前回も、あの、水門閉まって、すぐだったよね。きっとね。面白いね。水門閉まったその日だったもんね。前回も、前回というか、去年も。水門閉まりました。これは絶好のチャンスと思って来たらね、やっぱりそれでヒットしちゃったもんね。
今年もやってるうちに水門閉まって、水門閉まりやがったと思ったらその日に釣っちゃったもんね。なんかそれはあるよね。いい感じなんだけどな、流れが少しずつ引いてきてんね。やっぱりね、流れがもうちょっと強くなった。さっきよりも強くなってる。すごいいい感じなんだけどな。全然そういう魚の気配がなくなっちゃったね。朝はね、濁いかなんか知らんけど、ライズがあったからね、いいかなと思ったんだけどね、その後は何にもなくなっちゃったね。いい条件なんだけどな、本当に。いい条件重なってるような気がするんだけど。あとは、魚の条件かな？何しろ、ここら辺で、打ち合いだと思うんだけどね。ちょっとね、潮的にね、この感じなんだよね。このぐらいの感じ。潮の引き具合が。そう。潮の引き具合がね、こんな感じなんだよね。釣れる時って。感じに潮引いたよ。チャンスだよ、チャンス。いい感じだと思うんだけどね。試合だと思いますよ、本当に。いい感じ。いい感じなんだけどな。でもあれがないよね、鱗がね。鱗がないね。釣れてないってことだよね、鱗がないってことは。
桜じゃねえよな。見てなかった。桜じゃねえよな。見てなかった今。ちょっといつものところに戻ろう。いい感じなんだけどな。いい感じなんだけどね。上がってないですかね、魚。魚上がってねえのかな。いい感じなんだけどな、本当に。本当にいい感じだよ。確かそこら辺だったな、場所的に。そうだ、そこだ。
毎日ですよ。たまにしてます。おい、桜松です。ありがとうございます。これ大きくはないな、やっぱり小さいな。長かったな、当たりが。当たりが違かった。いつもと、いつもとの当たりが違かった。元気。はい。小さいな。小さかった。小さいね。なんかね、いつもと当たりが違かった。追っかけてきてな、こいつ。多分追っかけてきたね。やりました、2匹目。小さいけど2匹目やりましたよ。よし。サクラマス、やりました、2匹目。釣っちゃいました。やっぱり今日釣れるって言ったっけな。釣れるって言ったら釣れたよ。2匹目やっちゃいましたね。小さかったけどね。ちょっと小さいね。全然サイズが。はい、ありがとうさ。これでわかる、多分。ちっちゃかったな。なんか君。はい。はいはい。本当に。うん。ほら、うん、そこで釣った。着こかたけどね、なんか50ないかもしんねえ。50ぐらいかな。なんかないみたいだな。でも、いつもより大きめだった、あたり。うん。いつもずっと手前なんだけどさ、流れの入ったあたりかなと思うんだけど、今回のはちょっと遠く、あれ遠いから、あれおかしいなと思って、ゴミかなと思ったっけ。その後ガガガンって来たから、あ、桜だ、みたいな。やっぱり小せいのって結構そういう感じだよね。どこでも当たるみたいなさ。狙い目のどこじゃねえとこだろ。誰も連れてなくてさ。風も最初昨日あたりなんかほら、風強いっていうあれがあったから、今日やめっかなと思ったんだけど、朝4時頃起きたってさ、おい、風向き変わってんじゃん、みたいなさ。それは行かなきゃねえと思ってすぐ用意してさ。6時頃からかな、始めたの。6時過ぎか、6時半か。今釣ったばり、本当に。たった今。何を？あ、まだ測ってない。まあ50プラプラだよ。全然違うもん、大きさが。なんか、いつも同じような感じでかかるね。なんか、そうなんだな、やっぱりな、みたいな感じで。ちょっと早かったけどね。多分、2、3メーター早かったかな、みたいな。いつもより当たりが。したけ、同じ。なんだっけ、あれ。トラウトのさ、管理釣り場？そんなみたいだって前に、ずいぶん前に俺に言ったんだよな。まさにそんな感じ。まさにそれ。うん。ね。なんなんだろうね、それって。アドはほら、たまにカンカンカンって当たってきた時もさ、あってさ、そいつはカンって当たった時パッって合わせだけかかったけどさ。まあそういうのもあっけど、まあ稀なんだろうな、それってな。多分。ちゃっこいいけど、まあ2匹目は2匹目だね。ああ、よかったね。はい、よかったです。釣れた。釣れました。上流の人。お、上流の人も釣りましたね。ああ、やっぱりあんまり大きくないんだ、あれ。おお。上流の人も釣りましたね。なんかそんな大きくないね。おお、なんだべ、今日。生きのいいうちにね、リリースします、今日。
リリース。さあ、じゃあリリースしますよ。リリース。行かないかな、行けないかな、行けない、ダメかな。行けねえかな、かな。いけないかな。いけないかな。すごいよ、あの口が、は、あの、何、この歯が、歯がすごい。いけそうなんじゃない？いけそうなんじゃない？あ、いけそうだな。よしよしよし。いけそうだな。やべ。いけそうだね。もうちょい上。いけそうなんじゃない？あ、行った。行けた、行けた、行けた。行った、行った、行った、行った。よし、行った。ありがとう。行けたね。大丈夫だね。もうかかんなよ。釣られんなよ、もう。行った、行った。